海軍入隊を果たしたコビーと別れ、剣士ゾロを仲間に加えたルフィはワンピースへと続く航路、グランドラインを目指して出航した。しかし航海術を持たない2人は再び遭難。ルフィは鳥にさらわれ、ゾロとはぐれてしまう。やがて見知らぬ町にたどり着いたルフィは、そこで海賊専門の泥棒ナミと遭遇した。ナミは海賊道化のバギー一味から海図を盗もうとして追われているところだった。ナミが優れた航海術を持っていると知ったルフィは、航海士として仲間になるよう提案。それに対してナミは一つの条件を提示する。その条件とは、ナミと共にバギーの元に行くこと。それを快諾したルフィは、ナミの案内でバギー一味が占拠する店を訪れるが、あそこよ、海賊たちのいる酒場は。で、何しに行くんだ？それは言っての、お楽しみよ、海賊のお兄さん。で、何すんだ？ブワッ改造返した上に親分売って一味に入りてえた面白え女だ。まったく、海賊ってのは単純でやりやすいわ。予想外に簡単にお宝をいただけそう。さてナミ、お前の元親分をバギー玉で消し飛ばし、俺様への忠誠を誓うのだ。あいつを殺す？私は結構です。それより、そうだ、歓迎パーティーの続きをしましょう。やれ。手が震えてるぞ。中途半端な覚悟で海賊を相手にしようとするからそうなるんだ。覚悟って何よ。人を簡単に殺してみせることがそうなの？それ違う。自分の命をかける覚悟だ。ナミ、てめえどういうつもりだ。なんだお前、今さら俺を助けてくれたのか。バカ言わないで、勢いでやっちゃったのよ。たとえ真似事でも、私は非道な海賊と同類にはなりたくなかったから。私の大切な人の命を奪った大嫌いな海賊と同類には。人をおちょくるのも大概にしろ、小娘。派手に殺せ。まだ火が熱っ。女一人に何人がかりだ。ゾロ、貴様、ゾロノはゾロに間違いねえな。俺の首でも取りに来たか。いや、興味ねえな。俺はやめたんだ、海賊狩りは。俺は興味あるねえ。てめえを殺せば名が上がる。本気で来ねえと血見るぞ。なんて手応えのねえやつだ。何がおかしい。おとなしく檻の鍵を渡せ。バラバラの実、それが俺の食った悪魔の実の名だ。逃げろゾロ。了解。ちょっ、あんたはどうすんのよ。おい、天下だ。え、はい。よせ、伏せろ。
からは出られた。さて、どうすっかな。針金全部出しやがれ。やめてくれ。ゾクって最低。アギーの下だな。飛ばしてやる。ここは敵の縄張りね。中にいる敵を倒して制圧するのよ。中の敵を倒しゃいいんだな。任せとけ。目指すのはグランドライン。これからその海図をもう一度奪いに行く。仲間になってくれ。海図いるんだろ。宝も。私は海賊にはならない。手を組むって言ってくれる？お互いの目的のために。よし、行こうか。あんたも行くの？お腹の傷は？腹の傷よりやられっぱなしで傷ついた俺の名の方が重傷だ。シッシッシッ、じゃ、行くぞ。頼む、この町を守ってくれないか。いいぞ、マギーをぶっ飛ばしゃいいんだろ。ぶっ飛ばすだけじゃなくて、守るの。ここを落とされたら、私たちの負け。いいわね。よっ
探したよ、ルフィ。久しぶりだね。あ、まさか私のこの顔を忘れたわけじゃないよね。誰だお前、バギーの仲間か。あいつとはあんたを探す目的で手を組んだんだ。私の男になるのならあいつに負けてちゃ話にならない。うぜえ、お前なんか知らねえぞ。思い出さないのかい。まあいい、すぐに思い出させてあげるよ。よし、とどもに海賊の一団を敵に回すことの恐ろしさを教えてやる。いけ！こっちも行くよ。ルフィ、こっちは俺に任せとけ。見せてやるよ、三刀流の極意をな。ルフィ、まだ思い出さないのかい。行くぞ。バギーの海賊船は守りが薄いみたい。今なら。ちょっと行って海賊をいただいてくるわ。あんたたちは敵を引きつけておきなさい。おう、任せとけ。
こ黙るマギー一味をなめんなよ。てめえのもんになると思ってんのか。てめえは一体どういう教育を受けてきたんだ。悪党が悪党に説教。持論のバカバカしさはお互い様でしょ。非道な海賊に間違いを正されるほど落ちちゃいないつもりだけど。言いてえことはそれだけか。覚悟はできてんだろうな。派手に撃て、バギーラマー。よっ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 。いやー、攻撃を止めて。砲台はあそこだな。止めてくる。世話の焼ける女だ。
っ飛ばしてやる。美しいだけじゃ船長は務まらないってこと分からせてあげるよ。気をつけて。あの女他のやつらとは何も違うわ。頼むの。じゃねえ、海賊だ。それが行くぞ。てめえら何度かグランドラインに入って何をする。海賊王になる。おのれゴムゴム好き放題やりやがって。てめえのその麦わらを見てるとあの男を思い出すぜ。クソ生意気なあの赤髪の男。赤髪ってシャンクスのことか。知ってんのかお前。ん？興味津々だな。おい、俺とあいつは昔同じ海賊船にいた。つまり海賊見習い時代の同志ってわけだ。シャンクスは偉大な男だ。お前と同志だと一緒にすんな。
やめろ！